高知市の共和印刷では今日から恒例の紙の門松作りをスタートさせました。紙の門松は共和印刷が松林の保護やゴミを減らそうとおよそ70年前近隣の住民に配ったことが始まりです。毎年デザインを変えている紙の門松、今年は幸運が開くようにと今回扇や南天を取り入れたデザインにしていて、従業員が色のムラなどを細かくチェックしていました。来年は、今年以上に良い年が来るように、私はお正月が来た時にすがすがしい気持ちで紙の門松を使っていただいたという気持ちで毎年作っているんですけども、紙の門松は高知市のほか県内19の市町村などへも配送されるということです。